古代ローマが面白い。元老院日本支部の皆様、こんにちは、柚月ゆかりです。サルウェーテ、キズナあかりだよ。今回は、古代ローマの食文化についての解説と、伝説の食聖、アピキウスのレシピの再現に挑戦してみるよ。再現できそうですか？どうだろう？自信ないんか？一応調理師免許持ってるけど、ジャンルが違うからね。リハも練習マムシの一発勝負だが、ベストは尽くす。ところで、アピキウスって誰かしら？マルクス・ガビウス・アピキウスは、二代目皇帝、ティベリウス時代の人でね、美食に命を懸けた古代ローマの味王様だよ。ふむふむ。大富豪の彼は、一回の晩餐で、家が買えるような大金を使った。そして、フラミンゴの舌とか、とにかく珍しいものを食べようと、熱い情熱を傾けた。なんてトリコ。そんな、生活を続けていた彼は、ある日、こう言った。6000万セステルティウスあった財産が、1000万セステルティウスしかない。もう、贅沢もできない。このままでは餓死にしてしまう。人生終わった。アピキウスは、嘆き悲しみ、毒杯を飲み干したという。なんてエキセントリックな人生だ。私の雑な計算では、1000万セステルティウスあれば、庶民なら、1万年は食べていけると思うんだけど。何が何やら。その後、アピキウスの名は、食聖とかグルメ王みたいな感じの称号になったらしい。マケドニクスとか、ゲルマニクスみたいなノリなのかしら？そんな感じ。だから、アピキウスのレシピといっても、実際、書いた人は、元祖アピキウスとは違うかもしれない。まあ、ローマ人は、ミギーの次くらいに、名前に頓着ないですからね。オス、キズナ1号生、料理を始めるであります。今回は、マグロのアピキウスソースぞ、押し麦入りのお粥だ。材料は、マグロ。今回は、キハダマグロの赤身の部分を使うよ。魚料理なんですね。西洋人といえば肉食イメージがあるが、古代ローマ人は穀物&魚を好んだらしい。牛肉も食べていたけど、牛は農機具だからむやみに食べたら、後で困りますもんね。だから、宗教行事の犠牲に牛を捧げた時には、BBQ 大会だけど、普段は穀物中心のお食事。なるほど。こっちは付け合わせ野菜。チャイブとか生のコリアンダーは手に入らなかったから、ベビーリーフを使うよ。あとは、玉ねぎとニンニク。ニンニクはイベリア属州産であるぞ。ニンニクなんてあったんですか？古代ローマの食卓という本に、ニンニクを使ったレシピがあったはず。パスタとかピザとかはないんでしたっけ？ない。トマトがないから。トマトは、原産地がインカ帝国とかそのあたりだった気がする。古代ローマのレシピは、今のイタリアンより、魚醤、ハーブやスパイスの使い方なんかは、むしろ、東南アジアの料理に近い感じがするよ。スパイスはどこから？インドから運んだ。どうやって？オス、気合と根性の陸路であります。これが今回の調味料。岩塩、胡椒、オリーブオイル、酢、蜂蜜、カルムはないが、ナンプラーなら常備。一番右は、平たい顔族への思いやりだ。これは、ローマにはありませんね。古代ローマに白だしはなかった。分量の表記が長嶋茂雄みたいなんですが。古代ローマのレシピなんて、こんなもんだ。むしろ、分量が細かく書いてあるレシピは珍しい。薬膳的な働きを期待していたレシピには、詳しく分量が書いてあることもあるけどね。ちなみに、キャベツは薬膳的扱いだったらしい。おお、美容と健康に良さそうですね。確か、漫画版のプリニウスで、ウェスパシアヌスさんがキャベツ作ってましたね。それでは、先にアピキウスソースを作るぞ。参考レシピではエシャロットだけど、玉ねぎとニンニクで代用しているよ。若干生っぽい方が好みなのと、食べる直前に少し温めるから、火を通しすぎないように注意。先ほどの調味料を混ぜたものを投入。いよいよ、メインのマグロを焼くのですね。まずは、フライパンに、もこみち油とローレルを入れて適当に温める。刺身でも大丈夫な素材なので、今回は、中まで、完全に熱が通る前に、火を止めてるよ。それでは、しばらく、魚の焼ける音をお楽しみください。おお、官能的ですな。ふよカリニンナーレ。あとは、ローマ人の主食といえば、なんといっても麦の粥だ。ローマ人のおかゆ食いと、称賛されたらしいですね。それ言ったのどっかのギリシア人らしいから、軽くバカにしてるニュアンスに感じるぞ。麦は大麦ですか？一応大麦だけど、9割は米。全部、大麦の粥なんて夕飯に出したら、ご主人様に叱られそうだからね。まずいんですか？どうだろう？聞くところによると、大麦は罰ゲーム？
懲罰された兵士は、しばらく大麦を食べさせられたらしい。他には、馬とグラディエーターとスパルタ人の主食みたいだよ。男気あふれる食べ物ですね。小説版のスパルタカスでは、特にマッチョなグラディエーターを、大麦男と呼んでたよ。本当は、普通にお粥を作ればいいんだけど、明日、炊いたご飯が必要だから一旦炊飯する。ふむふむ、料理奴隷は大変ですね。なーに、農場や鉱山に比べれば天国さ。卵もいるよ。レシピと全然違うけど、卵はよく食べてたみたいだからありだよね。今みたいに異常に高い生産性はなかっただろうから、高価だったかもしれないけどね。今の養鶏の賛否はともかく、今の農場とか、巨大な農機具とかを大加藤に見せたらどんな顔するでしょうね。どうだろう。めちゃくちゃ興奮するかもね。彼は農業研究者ですからね。出来上がり。レモンはありませんよね。多分ない。あれは、インド原産で、ササンチョウペルシアが栽培してたはずだから、テトラルキア時代とかなら、もしかしてあるかもしれないけどね。ごちそうさまでした。食べてるシーンはないけど、アピキウスのソース、酢が効いててめちゃくちゃ美味しかったよ。おお、大成功ですね。いや、家族の一人が言った。なんでマグロ焼いたんや。刺身の方がうまいやろ。かわいそう。料理奴隷は、ツラタン。まあ、平たい家族は、素材の味を生かすのを良しとしますからね。そうだね。古代ローマのレシピはそれと正反対なんだよね。どちらかというと、味付けはゴテゴテしてるというか。多分、保存の関係でそうなってしまったのでは？多分そうだね。古代ローマでも、新鮮な魚を手に入れた時は、シンプルなレシピで食べたら、最高だったとかいう記録もあるから、漁村とかは調理法も違ったかもしれないね。イタリアも広いですからね。古代ローマは巨大帝国だから、パルティア風だとか、ガリア風だとか、いろいろあるのよ。おお、今度は肉料理ですか？お肉肉肉、肉汁はち。そうだね。通史と軍事だけじゃなくて、文化とか生活のコンテンツも、少しずつ充実させたいなと思っているよ。頑張る。それでは、ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。ローマは、一日にしてならず。